いや来たね臭いのが。りょうちゃんサンマやってるっす。臭いです。そのお湯大丈夫？焦げない？ああ。もう秋だね。サンマなんか焼いちゃって。あ、でも俺と同じだ。結局ね。あれ、ようちゃんじっくり系なのに結構ガンガン来ちゃってんね。火力を強め